んにちは。割と3日目の朝です。今日もすこぶる元気。12月のバリ島は雨季、そして私雨女なのに毎日とってもいい天気、運がいいな。頭の上に何かを乗せてる人が来ます。バリの人ってバランス感覚がいいのか、それとも頭の上が平らなのか、どっちなんだ。8時からの朝食、一番乗りを狙って5分前に出発。やった、一番乗り。ホテルの朝食のオレンジジュースが薄すぎだったので、スーパーで買ったマンゴースムージーを持ち込みます。ここスーパーのマンゴースムージー15,000ルピア、レベルが高くて美味しい。今朝はバナナパンケーキをオーダー。メープルシロップをちょろっとかけて。それではいただきます。こちらのフルーツプレートなんですけれども、玉ねぎみたいな味がします。おそらく玉ねぎを切ったナイフでカットしたと思われます。いちごが乗ったバナナパンケーキをいただきます。中にバナナが入っています。安心してください。うん、普通。外に食べに行こうと思います。ごちそうさまでした。部屋に帰る前に敷地内を探検しようと思います。昨日スーツケースを開けて寝たら、トカゲのダイちゃんがスーツケースの上に落ちていました。ショックです。シミになっていました。下の方にはプールとヨガのバレがありました。あちらに見えるのがバンブーでできたバンブーハウス。石の花の模様がとっても可愛い。お花も可愛い。第2弾の朝食を食べに行きましょう。お花を拾いました。あ、すごい、バランス感覚すごすぎる。今日はお祭りのようですね。昨日通りかかって気になっていたお店にやってきました。ゲットフルーティーカフェです。 Google 評価 4.8 の高評価店。ラッキー、空いてる。メニュー表なんですけど、全体的にそんなに高くない。スムージーボール食べようかな。お店の壁もフルーティーポップで可愛いです。高血圧の必需品、スイカスムージー20,000ルピア。そして来ましたピンクのスムージーボール49,000ルピア。それでは本日2回目の朝食です。いただきます。ピンクスムージーボールはドラゴンフルーツ、バナナ、ストロベリーにヨーグルト、ココナッツのグラノーラに、私はチアシードをチョイス。チアシードは腹持ちが良くなります。見た目に反してあっさりさっぱり、冷たくてスルスル食べられます。ご飯というよりデザート感覚です。大変満足しました。チェックアウトがあるのでホテルに帰りましょう。ホテルに戻ったらすったもんだがありました。あなたの予約はあと3日間予約が入ってるとのこと。予約は変更済みのはずです。それは予約表を見せて解決しました。そしてチェックアウトの12時に荷物を取りに来てくれるとのことでしたが、いくら待っても来ず、最後にモヤモヤの残るホテルでした。
次のホテルのチェックインまでの時間をスパで過ごします。ジェラティックスパです。予約なしの飛び込みでバリニーズマッサージを1時間168,750ルピアでした。素晴らしいセラピストの方でした。大変気持ちよかったです。帰りにスーパーでマンゴースムージーを仕入れて、お次のホテルデスタリバンガローにチェックインします。デスタリバンガローはウブドのメイン通りのモンキーフォレストにあります。こちらの細長い通りをひたすら進みます。今回初めての滞在なので楽しみにしていました。ほう、着きました。よいしょ。こちらのお宿はブッキングドットコムで予約、3泊で11,560円でした。1泊あたり朝食付きで3800円です。激安です。アサインされた部屋は2階でした。うわ、広い。ベッドも大きい。ファンもあります。窓も大きくていっぱいで光が入ります。大の字になって寝れます。バスルームもとっても清潔です。湯船に入りたかったので嬉しい。シャワーヘッドは可動式、最高。電子ケトルにボトルウォーターにコーヒーカップ、そしてドライヤー、バスタオルにフェイスタオルにプール用のタオル、ゴミ箱、シンクの流れはスムーズでよし。お宝入れに大きめの冷蔵庫、ハンガーはいっぱい。そしてとても気に入ったのが大きいテラス。テーブルと椅子があり、お花の咲く中庭の眺めがとても素敵です。無駄のないシンプルな客室はとても清潔で大変気に入りました。敷地内を散策します。緑に囲まれたプールがあります。思っているよりも敷地は広く、とても静かなホテルです。向かいに見えるホテルがコマネカアットモンキーフォレストという5つ星のホテルです。以前母と来た時に泊まったホテルです。とても素晴らしいホテルでした。お昼ご飯がまだでしたので食べに行きましょう。すごいバイクの量。やってきました。ゴーダマ通りにあるメルティングボワルンです。いつも満席の人気店なので、ピークを外して入るのがおすすめです。ビールを飲みたいところですが、パパイヤジュースにしました。こちらはラオス料理のお店で、今回のオーダーはカレーココナッツミルクヌードルです。たっぷりの野菜に鶏肉、中華麺の激辛ヌードルです。激辛にしてもらいました。それではいただきます。一口目からうまい。ココナッツミルクのマイルドさとカレーの辛さとバリ野菜の強さのハーモニーが絶妙。全部で95,000ルピアでした。
約950円です。スタッフの方も陽気でとてもいい店です。新しくなったイブドマーケットに来ました。全くと言っていいほど欲しいものはありませんでした。呪物を発見。なんだなんだ、なんかにぎわっているぞ。巨大うちわ踊り。よくわからないので退散。これからサンセットを見に行こうと思います。大通りからこの細い道に入ります。そしてひたすら道なりに進みます。崖です。廃墟なのでしょうか。夜の遅い時間はやめた方が良さそうです。片側が崖の細い道なので気をつけましょう。謎のアートステーションが現れました。勇気を出してちょっと入ってみましょう。人が寝てました。なんか言ってるし。怖い怖い怖い、逃げます。しばらく道なりに歩くと開けてきました。楽園の散歩道の始まりです。癒される楽園の散歩道です。今回の旅の目的は緑の中を散歩して汚れた自分を浄化、バリ島の自然に抱かれて癒されることです。神々の住む島バリ島にいると心と体が軽くなり生き返ります。やっぱり自分が好きなのは観光用の整えられたところよりローカルな懐かしい感じのところが好きです。日が暮れると危ないので急ぎましょう。こちらの小道にはメモリアルストーンがあります。メモリアルストーンは今はわかりませんが、10年前ぐらいは15万ルピアぐらい寄付をするとできるとのことでした。素敵な思い出になるのでぜひやってみたいです。折り返し地点に着きました。これからまたぐるっと回って帰ります。この細い道にバイクが来ました。サンセットが見える素敵なカフェを発見しました。こちらのカフェで休憩をします。
ングココナッツジュース2万ルピア。安い。ずっと歩きっぱなしで喉が渇いていました。しみる。自然の豊かな時間に浄化されていきます。暗くなる前に帰りましょう。確かこの道で会っていたはずです。この真っ暗な道は怖い。私は霊感はないですが、なんかちょっと怖いです。この道もちょっと怖いです。急ぎましょう。やっと人里に到着しました。カジェン通りです。通りの両側にお店屋さんがいっぱいあります。お店の人がかなり強引な通りでした。一旦ホテルに戻りましょう。大きいパラソルを畳んでいます。そろそろ閉店なのでしょうか。カジェン通りからメイン通りのラヤウブト通りに出ました。コーヒーを飲みながら蓮池が見えるスターバックスなんかもあります。ホテルのあるモンキーフォレスト通りに戻ってきました。モンキーフォレスト通りは両側にぎっしりお店とレストランが並んでいます。ルーツが食べたかったのでこちらで買い物をします。おばさんに騙されました。いらないのに傷んでるフルーツを早技でボンボン袋に勝手に詰めて、ホテルで開けたら腐っているものもあり、悔しい。一旦ホテルに荷物を置いてご飯を食べに行きます。今日はホテルの近くのカフェワヤンに行こうと思います。ホテルの出口から道を挟んで目の前にあります。こちらの席にしました。靴を脱いで上がる座敷の席になります。まずはビンタンビールで乾杯。グラスもビールもキンキンに冷えてます。乾杯。はあ、至福。パリにしては少し高めの食堂ではありますが、一人でも気軽に入れます。とても雰囲気がいい店です。酒のつまみのカリカリピーナッツが美味しい。鶏肉のミーゴレーにしました。6万5000ルピア、約650円です。ちなみにビンタンビールは3万5000ルピア、350円です。それではいただきます。味が濃いめの焼きそばはビールに合う、最高。ただ高血圧には注意が必要です。今日は金曜日なのにお店は空いていて少し心配になりました。大人、自由、一人最高。帰りにコンビニに寄って今日の締めのアイス、ジョリーという高級アイスを3万9000ルピアで購入。ホテルへの小道の周りのお店は生ライブをしていてお祭り騒ぎです。でもホテルは奥にありますのでとっても静かです。
お部屋のテラスでいただきます。ココナッツ&パンダンマンゴー味です。うまっ。ココナッツとマンゴーの味は想像できると思いますが、パンダンは緑の色付けのためで味は特にしませんでした。先ほど騙されて買ったサラックをいただこうと思います。サラックは皮が蛇の鱗のように見えることから別名スネークフルーツと呼ばれています。剥くとニンニクのような見た目、食感はサクサク、リンゴのような食感でほんのり甘酸っぱくてとっても美味しいです。日本ではなかなか食べれない果物の女王と呼ばれているマンゴスチンをいただきます。外側の皮はとても硬いです。中の果実は非常に柔らかくねっとりしています。甘みは超濃厚でとってもジューシーです。それではウブと3日目はおしまいです。4日目の冒険もお楽しみに。